のハスイカの経済の様子をお伝えします。栗の木は水分が非常に多い木です。水滴部ではやっぱり死んでしまったり狂ってしまったり使いづらい木です。だから早めに引いて干してあげると逆に驚くほど早く水分の抜ける木でもあります。テーマ経済のみならず、次のこのような経済も行っています。テーマ経済、金融経済、金融経済、木材加工、木ペレットのことならば、何でもご紹介までお問い合わせいただければと思います。よろしくお願いいたします。